こんにちは、日本語クラスです。皆さんお元気ですか？私は元気です。元気ですが、やっぱり目の調子があんまり良くないです。はい、そうなんです。前お話ししましたね。はい、目がちょっと調子が悪いので、目の病院に最近行ってきました。はい、知らない人、ぜひ私の最近の YouTube 見てみてください。はい、ですので、ちょっと昨日も YouTube は作らず、今日、はい、1日置いて、お話しします。よろしくお願いします。はい。えっと、あと、日本がとても変な天気ということをちょっとだけお話しします。はい。今は梅雨です。はい。梅雨で、本当に梅雨らしくなりました。ここ最近。はい。午前中は天気が良かったのに、午後はちょっと雨が降ったりしてます。それもたくさん降るというわけではなくて、なんでしょう、霧みたいな。霧ってわかりますかね。すごく雨の水が大きい水が落ちてくるではなくて、なんですかね、なんかこう小さな水がシュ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 って落ちてくるようなイメージです。はい。それね、濡れないかな、傘ささなくても大丈夫かなと思うと、それ濡れるんですね、結構ね。なんかベターって服が濡れる、気持ち悪いです。はい。そして雨降ってない時でも、この空気の中に水を感じます。だから結構暑い。はい。暑いので、結局エアコンをつけたりしています。はい。変な天気です。嫌ですね。はい。早く終わってほしいです、梅雨。はい。でもまだ1週間から2週間くらいはこの梅雨が続きそうです。はい。皆さんの国ではどうでしょうか。ぜひ教えてください。はい。では、早速入りましょう。テーマに入りましょうか。はい。ですね、今日のテーマは、何々ハラスメントというものです。はい。これは主に仕事に関係するものと言っていいと思います。はい。でも実は何々ハラスメントって、実はこの結婚している夫婦、奥さんと夫の間でも、とかパートナー、恋人とかの間でも何々ハラスメントっていうのはあのあるんですけど、今日は仕事でよく言われる何々ハラスメントについてお話ししようと思います。はい。このハラスメントって何かってね、ハラスメント実は英語から来ている言葉です。はい。ハラスメント、日本語の発音だとハラスメントです。で、これは意味は相手の人、というか嫌な気持ちにさせること。自分が誰かに何かをされて、自分が誰かに何かを言われてとかされて、自分が嫌な気持ちになることです。はい。皆さんも自分の今までの経験、今までの生きてきた中で人に何か言われて嫌な気持ちになったこと、もちろんありますよね。そうそう。例えばよくあるのが、あなたは男なんだからもっと強くなりなさいとか、男なんだから泣いてはいけないとか。例えばこれ日本だけですか？男の子だったら泣くなとか、そういうの昔はよくあったんですよね。女だったらまだ、女は弱いものだから泣いてもいいけど男は泣くなとか、そういうのあるんですけど、それもなんで男だって泣く時あるよと考えられますよね。確かに。だから男と女でこう分けてるっていうので、それもハラスメントと今は言われてるんですね。で、他にもやっぱりいっぱいあって、特に今日お話しするのは仕事での、はい、仕事での
一緒に働いてる人とのコミュニケーションの中で嫌な気持ちを自分がするとき、はい、その時の何々ハラスメントっていうのを今日は紹介したいなと思います。はい。で、きっともう皆さんね、少しイメージできてると思うんですけど、日本ってこう上の人と下の人、上司と部下ですね。上司と部下の関係ってやっぱり上の人は偉い、力がある、パワーがある。で、下の人は弱いっていうのが、昔は特にそういう考え方がありました。はい。ですが、最近は下の人が強くなっています。簡単に言うとそうです。はい。下の人が上の人が言ったことを 100% はい、わかりました。それをやります。はい、そうします。と絶対に言わなければいけないとは最近考えられていないんですね。で、反対に上の人が下の人にこれやりなさい。上が強く言う。上が下に強く言うというのもそれはダメだ。良くない。というふうに言われてるんですね。これは皆さんの国によっては全然違うと思います。はい。そんなの当たり前でしょ。そりゃそうでしょってね。若い人とか下の人がみんな弱い立場って言いますね。スタンドポジションですね。絶対弱いわけではない。人としてやっぱり人として上の人は人として何でも何々してくださいって強く言ってもいいわけではない。そうじゃないですって考えてる国もあるし、昔からね。またはいやいややっぱり上の人は強いです。上の人が何かを言ったらそれは絶対にやらなければいけません。下の人はやらなければいけませんと考えてる国もあるし、国によってやっぱ違うと思うんですね。そうそうそう。だから自分の国と比べて、はい、比べながら聞いてください。はい。じゃあ行きましょうかね。この日本での何々ハラスメント、はい、ハラスメントですね。はい、ハラスメントっていうのは自分が嫌だなと、人から何かされたり言われたりして嫌だなと思う、感じることです。はい、英語から来てますね。で、この何々ハラスメントっていうのが今ですね、本当に最近いろんなハラスメントという名前がついてます。はい、ですのでこれがね、もうありすぎて少しもうジョークみたいになってませんか？大丈夫ですか日本はってそこまで言われてるぐらいいろんなのが今出てます。はい。そうこんなハラスメントある？そこハラスメントって考えなくてもいいんじゃない？それはちょっとそんな考えすぎだよっていうのとかいろいろあるんですよ。そうだからだから今日テーマにしたんですね。はい。で、じゃあ特によくよく昔からよく言われてるまず何々ハラスメントをちょっと紹介しましょうか。特に言われてるのは2つあります。まずいきましょう。じゃあそれですね。これです。パワハラってやつです。パワハラ。はい。もうこれはもう今のおじいさんとかおばあさんでも知ってる。はい。パワハラ。それはパワハラですって。パワハラじゃないですか。ちょっとやめた方がいいですよとか言います。これね、パワーハラスメントの短く言う言い方です。はい。パワハラだ。ね。パワーっていうのは英語のパワーですね。力ってことですね。これはどういうものですかというと、上の人が下の人に、上司が部下にですね、上司が部下に例えばパンチする、バーンってね、お前何やってんだよってね、なんでこの仕事を失敗したんだ、バカ野郎、バーンってやったり、はい痛い何ですかと、とか、バーンってパンチしなくても口ですごくいじめる。はい。お前この仕事絶対に失敗しないでねって言ったのになんで失敗したのとか、はい。
とか、あとはその部下に対していっぱい仕事をさせるとか、反対に全然仕事をさせない。いや君は全然ね仕事いいよしなくて、うんいいやんなくていい、他の人の半分以下でいいよ、君は仕事そんなしなくていいからもう早く帰っていいよと言ったり、はい、仕事が多すぎてもパワハラだし、少なすぎてもパワハラです、はい、あとは会社の中で人間関係、はい、リレーションシップを他の人にはとても優しくするのに、その人だけにはとても冷たくするとかね。例えばみんなで昼ご飯を食べに行くのにその人だけ誘わない。君はね来なくていいよ。君はあれでしょ、自分の食べたいもの食べたいでしょ、みんなとじゃなくてね。いいよいいよ無理しなくていいよ、君は自分で好きなものを食べて、僕たちはねちょっと仕事の話もあるからランチのね昼ご飯もちょっと一緒に食べないといけないからさ、君は来なくていい、君は来なくていい。はい、これもパワハラと言われてます。はい。いや本当は別に一緒に来てもいいんですよ、本当はね。だけどその上司がその部下のことをあまり好きじゃないとか、そういう気持ちから自分たちの仲間に入れない、グループに入れてあげないということですね。いじめですよね、一つね。これはパワハラって言われてます。上の人が下の人にそういうことをすることですね、パワハラ。はい。でパワハラはすっごく前からもよく言うことですね。もう20年、いやもっとかな、30年ぐらい前からこういう言葉あると思います、日本で。はい、だからもうこれはみんな知ってる。はい、で、もう一つが